こんにちは、アンナスです。今日は、セリアで買ってきた巾着、なんか縦と横の線がたくさん入ってるなんていうんですかね、ストライプ、チェック柄みたいなのをちょっとこれに合う図案を、紹介しながら、刺繍していこうと思います。それでは手元の方にどうぞ。はい、ではこの巾着に何か刺していこうと思います。なんかカフェっぽいのが合うなと思ったのでパンにしようと思いました。それで美味しい刺繍のパンのページを本当はこういうこのお皿だけここに刺しても可愛いと思ったんですけど、やってることは一緒ですよね。巾着ストライプの巾着か、格子柄の巾着かってことなんで、もしやりたい方がいらっしゃったらこの目玉焼きやってもちょうどいいと思います。それでこれもいいですね。ハンバーガーでもいいかなって思います。あとはこのパンをちょっとここにちょんちょんちょんとワンポイント的に刺繍して、ただパンって1個だけだとあんまりなんかこう説得力がないんで、だいたい2つぐらいあると2つ3つあるといいかなと思ったんで、こっちにもパン似たようなのがあるからその中から3つ取り出そうと思いました。でクロワッサンとこのなんだっけパンドカンパーニュなんか一緒なんですけど、であとフランスパンですね。バゲットをこっちのねフランスパンちょっとなんかカクカクしてるからこっちのがリアルでいいかなと思ってこの3つをちょっと刺繍しようと思います。それでまたスマプリで刺繍しようと思います。なんかここの黒い線が太いので、チャコペーパーで写してもだいたいパンだからそんな難しい図案ではないんですけど、スマプリでこれ何がいいかってそういうなんかあっちこっちバラバラしたものを一つに並べてまとめたい時にすごく便利なんですね。ちょっと歯切れがこの A4 サイズのシールが本当は2枚入っててもう結構使っちゃってて、でこれで図案を上に乗せて上に乗せてですね。はい、それで刺繍図案を写していきます。でこんな感じでここにこう乗せて、で 0.28 のシグノでこう写していきます。でもうちょっと写しましたまた料理番組みたいにちょっと用意してあります的な感じで用意しました。でバゲットとクロワッサンとカンパーニュですね。でこれめくってちょっとバゲットからめくりにくいのでちょっと頑張ってめくってもらって、なんかセロハンテープとか使ってもいいかもです。セロハンテープを裏の剥離紙に留めて、でペラってめくる。めくれなさそうですけどこれで、マチがあるのであんまり端にすると刺繍枠もできないし、物を入れると膨らむからあんまり下とか端には入れないですね。この辺ぐらいかな。なんか3つ並べたいんですけど、まずちょっと端だけテープで留めておいて、これ一気にねベリってやるとぐちゃぐちゃになりやすいので、端から順番にこうやってそーっと貼っていきます。これでなんかこのどっかで見たことあるなって、なんだっけと思ったら神戸屋キッチンの袋、買った時の袋とか店舗のなんか壁とかもこういう黒い格子状のやつで、それでパンの刺繍しようと思ったんだみたいな、なんかすごい納得がいきました。なので神戸屋キッチンの袋を作るっていう回になってしまいました。今さっき検索したら出てきたんですよね。
れでちょっとずれた時はそーっと剥がして向きとかちょっと変えてってもらってもいいかなって感じです。で、神戸屋キッチンの神戸屋ですね。神戸屋っていうのをいろいろさっき調べてたら、オンラインストアの紙袋がなんかこの右端に神戸屋って書いてて、なんかバゲットとなんかクロワッサンとプレッツェルが載ってたんですよね。またそれもすごい似てて、もうみんな考えることは一緒なんだっていうか、もうやることそれしかないよなぐらいのレベルでちょっと面白かったです。神戸屋キッチン調べていただいてもいいかもです。で、こうやって重ねて貼るとスマプリが重なるところがあるので、そういうところはちょっとこう切っておくといいですね。スマプリたくさん重なってたらちょっと刺しにくいかもしれないんで、上に重なる部分がもし出てくる場合はちょっと切ってもらって、バランスこんな感じでいいですかね。これでいいか。じゃあこれで刺繍します。で、全部同じ色で刺してもパンだから全然問題ないんですけど、なんかあえて少しずつ色をクロワッサンはちょい焦げ気味茶色、バゲットはちょっと薄めでみたいな、この3色で、この切れてるところはこのエクリュで刺していこうかなと思います。はい、刺繍枠を中に入れてちょうどいいサイズのところではめます。で、広げて裏が見えるようにして、後でねシワシワになったらアイロンかけてもらって、じゃあまずバゲットからいきます。エクリュで2本取り、この中の切れ目のところを刺していきます。玉留めしないのでしてもいいです。全然やってもいいんですけど、玉留めしない方法でやります。2回小さな波縫いを入れて、糸が渡っている上にザクッと刺します。これで絡まって止まっているので、この出ているところをハサミで切ります。で、斜めになっているから最後糸の端が頂点になるように設定したいので、葉っぱを刺す時と一緒なんですけど、結構斜めにセットしてください。一番最初の刺し始めをだいぶ斜めにして、でこれで平行に埋めていきます。でこうやって刺していくと糸の端がそのうち頂点になれば OK です。で残りは半円が残ると思うんで、半円は普通に横っていうか、向かって上ですねに刺して半円を埋めて、でまた続きを刺す時は最初刺したのがちょっと針2個分ぐらい外側なんですけど、ちょっと内側から始めて、だから少しずつこうずれていく感じで刺していく。手で表現しても分かりづらいと思うんですけど、こうやると端が綺麗にできるんで、小さい点々になると汚くなるんですね。先端が小さい点々だと刺しづらいし、あんまり綺麗に仕上がらないんで、なので反対側も向きをちょっとずつこう変えていって、できるだけこう糸の端が頂点になるようにセットするといいです。でこれでもう続き同じ糸であと2つやっていきます。はい、ではできたので、次の糸は裏に絡めて始めます。2回目以降は裏に絡めれば OK です。でどこでもいいんで基準を1本
入れておいて、これに合わせて平行に上と下とこの最初に作ったこの切れ込みの部分、クープっていうんですかね、これを避けながら刺していきます。はい、ではフランスパンができたので、次はクロワッサンを刺していきます。まず真ん中のパーツを埋めてから両端両端です。もう同じ、ただサテンステッチでひたすら埋める図案ばっかりなんで、そんなに難しくないですね。基本の真ん中の基準を入れておいて、で上と下と埋めていきます。真ん中ができたので、今度は隣を刺していきます。で、隣のパーツを刺すときは全部どの刺繍も共通なんですけど、外側から針を出して、で手が上にあるときに同じ穴を狙って刺すと隣同士きれいにできやすいです。ここの隙間を開けて刺すと下の布が見えて汚く見えるので、もうできるだけ同じ穴で、隣の刺繍の上にかぶるとロング&ショートになるので、必ず同じ穴に刺していきます。はい、では2つできたので、今度3つ目。これもこのフランスパンと同じで真ん中に1本入れます。で、横横に刺していくんですけど、ギリギリまでいくとまた横向きにステッチずっと入れていくと、この先が横横でとんがって難しいんですよね。だから少しずつ向きを斜めに変えていかなきゃいけないので、ガイド線を入れます。ちょっと斜めに入れる。で、さらに斜めに入れる。で、最後は糸の端が頂点になるように設定して、こんな感じでガイド線を入れてから間を埋めていきます。で、これを同じように4方向に刺していきます。はい、では中のこのバッテンの部分が刺繍できたので、今度はこの丸い部分を埋めていきます。このバツの部分を避けながら、刺していくんですけど、1センチ以上はロング&ショートステッチに変えます。なのでサテンステッチでいけるところ、この上の方は全部サテンステッチで、この下の部分だけ一気にいくと長すぎるので、2段階か3段階に分けて刺していきます。で、刺す時はまず1段目、ここの線は線の通りに刺して、重なる予定のところは長さを変えていきます。で、名前の通りロングとかショートとか長い短いとか関係なく、なんかギザギザになってればいいです。別にショートって言うんですけど、あんまり短くしたら汚くなるんで、ちょっと長めとか中間ぐらいのサイズがいいかもしれないですね。これで1段目を長さを変えて埋めていきます。できるだけ平行に刺していった方がいいです。で、サテンステッチでいけるところはサテンステッチ、端から端まで、線から線までいけるところはもうそれでいきます。で、2段目はちょっと、真ん中から出して、先から出してもいいんですけど、ざくっと適当に刺します。で、これも
ランダムに長さを変えていきます。最終的に一つの塊に見せたいんですね。本当はサテンステッチでやりたかったんですけど、サテンステッチだと糸が動いて布が見えてしまったりするので、少しずつ糸を継ぎながら埋めていくんですけど、最終的になんかこうサテンステッチでやったのかなぐらいまでいきたいので、必ず平行に刺す。そして長さはいろいろあった方がいいです。だからここ今ちょっと同じところから出てきたから、ふわっとこう同じ影ができてますね。そういう時はまた上から足してカモフラージュさせて、どんどんその刺した場所をいろんな場所に設定するとうまくいきます。結構色が焦げ茶とかだったら埋めやすいと思います。これ白でやると結構大変なんですけど、こんな感じで、パッと見一つの塊に見えてれば OK です。あとはサテンステッチでひたすら横横に埋めていきます。これ一つのパンなので向きをいろいろ変えないで全部横横に刺していってください。で、刺繍枠くるくる回せば刺しやすい方向出てくるんで、こんな感じでひっくり返したりとかしながら刺していきます。はい。ではこれができたので、ストレートステッチで線を入れていきます。下が3本入ってましたね。ちょっとくっついたけどまあいいや。で、左右が2本ずつ。どうやって入れてたっけ？あ、はいはい。こんな感じかな。ちょっと歪んでた方が可愛いかもです。自分が歪んだんでそういう風に言ってみました。はい、これで出来上がりです。あとこのスマプリをこのまま頑張って溶かしてもらってもいいんですけど、溶け残るとなんか糊をつけたみたいになんかこう布が硬くなってくるんで、ちょっとちぎっておくといいですね。最初切り込みだけ入れとけば、あとそのミシン目みたいにさっき縫った場所がこうビリビリ破れるので、そんな感じでちぎってもらって、はい、これで出来上がりです。結んでも巾着絞っても可愛いですね。はい、出来上がり以上です。いかがでしたか？チャンネル登録といいねボタンをよろしくお願いします。それではさようなら。